こんにちは。今回はフリーCADで壁を作ってみたいと思います。Python マクロを使いますが、プログラミングの知識は必要ありません。マクロを使えば便利になるんだなぐらいの認識でご覧ください。石壁だけでなく、レンガの壁とかいろいろな模様がある壁を作ることが可能です。レンガの壁はレトロな味のある雰囲気で個人的には落ち着きます。他にはどこかの豪華客船が止まる桟橋のような木の板の壁を作ることも可能です。そういう細かい模様を作る方法を解説したいと思います。いろいろと応用ができます。では概要から説明します。今回の目標はフリーCADでこんな感じの壁を作ることです。以前レリーフを作る動画をアップしましたが、それの続編です。概要欄にリンク貼っておきます。さて、失敗ばかりのレリーフ作りですが、複雑じゃない形状であれば一応成功しています。今までの成果はこんな感じです。工板後のリトフェインワークベンチは原理は分かりましたが、別の機会で説明することにします。さて今回は工板1のフリーCADの Python で実現する方法のリベンジです。問題点は変わらず、処理が重くて小さい画像しか扱えません。ただ今回は別のアプローチを考えていました。調査してたところ、全く同じことをやっている方がいらっしゃいました。考えることは皆同じですね。ということで、先駆者の方のスクリプトとウプ主のスクリプトを併用して実現したいと思います。作戦内容は単純です。今までポリゴン形状を作って、それをさらにソリッドに変換する手順で生成していました。今回は最初からワイヤーや B スプラインを使って閉じた B レップ形状を作ります。閉じた B レップ形状をロフトの上面と底面として立体形状を作成していくという手法です。利点としては、最初から B レップ形状を使って精密な図形を作成するので、立体化した時の形状破綻を減らせます。さらにロフト機能によって曲面形状を生成することも可能になります。ポリゴンベースからの生成だと、どうしても誤差や形状の複雑さが原因で破綻してしまいます。そういう厄介な問題を軽減して、さらに曲面を使って粗い形状でも滑らかにするのが今回の作戦です。ざっくりした段取りは3工程です。1、8ビットグレースケールのビットマップ画像を用意します。2、マクロ、テクスチャーで画像をスライスします。3、スライスしたワイヤーや B スプラインを閉じた図形として生成し直します。その閉じた図形を上面と底面としてロフト機能を使って立体化を行います。こんな感じで生成したいと思います。文字だけではわからないと思いますので、実際にやってみましょう。まずは8ビットグレースケールビットマップ画像を作成しましょう。画像作成は GIMP が推奨されています。GIMP がインストールされていることを前提として説明します。壁の模様となる画像を用意してください。画像の大きさは縦横がだいたい100ピクセルぐらいが妥当なサイズです。処理が遅いので大きいサイズは扱えません。色の勾配が大きいところは形状が破綻しますので、ぼかしを入れてなだらかにしてください。GIMP でファイル、開く、か、ドラッグ&ドロップで対象の画像を読み込んでください。次に画像、モード、グレースケールを選択して画像をグレースケール化します。画像の白いところほど浮き上がらせることになります。必要に応じて白黒を反転してください。メニューの色、階調の反転やコードの反転で色を反転してください。続いて画像をインデックスカラーにします。メニューバーの画像、モード、インデックスを選択します。最大色数を256に設定して変換ボタンを謳歌します。メニューバーのファイル、名前を付けてエクスポートを選択します。ファイル形式の選択という項目が存在しますので、クリックします。ファイル形式に Windows、ビットマップ、画像という項目がありますので、選択してエクスポートボタンを謳歌します。この状態でエクスポートを行ってください。注意点としてタイトルバーにインデックスカラー8ビットと表示されていることを確認してください。8ビットで保存しても16色しか使ってない場合は4ビットで保存されることがあるようです。その場合はグラデーションを増やすなど工夫してみてください。ひとまずこれで立体形状の元となる画像は完成です。ではフリーCADを立ち上げて新規作成ボタンを謳歌してください。
次にメニューのマクロでマクロの実行画面を開いてください。概要欄に記載しているマクロスクリプトの ZIP ファイルを解凍してください。各調子が FC マクロのファイルをマクロフォルダへ保存します。ユーザーマクロの保存先に記載されているフォルダがマクロフォルダです。マクロがちゃんと認識されたら、ここにマクロファイルが表示されているはずです。ここでマクロ FC テクスチャーというマクロを実行してください。ダブルクリックで実行できます。FC テクスチャーというフォームが表示されます。ファイル&ローンチというボタンがありますので謳歌してください。画像ファイルのオープンダイアログが表示されますので、作成したビットマップ画像を選択してください。ファイルを選択したら 3D ビューに画像をスライスしたワイヤが表示されます。もし何も表示されない場合は、描画スタイルをフラットラインにしてください。マクロテクスチャーのフォームは閉じて OK です。ワイヤオブジェクトが大量に生成されましたが、あくまで一本一本の線です。この線の状態のワイヤーを閉じた面上の形状に変換して、一気にロフトによる立体化を行います。マクロの画面を開いてください。ワイヤー2ソリッドというマクロを実行します。まずは閉じた図形に変換して、そこから立体化していきます。処理に時間がかかります。これで完成です。ジェネレーテッドソリッドファイナルというのが最終的なソリッドオブジェクトになります。スライスした面をロフトにより曲面でつなげていますので、ポリゴンメッシュよりも滑らかです。処理速度が遅いので小さい画像しか使えません。ですが、この壁を複数つなぎ合わせて大きいオブジェクトを作ることは可能です。では、ちゃんと加工できるかどうか試してみましょう。さて、ブーリアン演算を使って切り取りや結合ができるかやってみましょう。ちゃんと切り取りはできましたね。続いて結合はできるでしょうか？結合もうまくいっているようです。ということで一応加工することができました。やはりポリゴンベースから生成するよりも安定しています。さて、今回のマクロスクリプトは概要欄のリンクからダウンロードしてください。自由に使って構いませんが、使う際は自己責任でお願いいたします。急いで作りましたのでバグはあるかもしれませんが、ご了承ください。裏機能とか補足事項とかありますので、 ZIP ファイル内の readme.txt をご参照ください。はい、ということで今回は2次元画像から VREC 形式の図形を生成して立体化させる方法を行ってみました。小さい画像しか使えませんし、処理が重いですが、フリーCADでは扱えそうです。曲面形状で小さくて粗い画像でもこの方法なら実用的かもしれません。興味がある方は試してみてください。それでは今回はこれでおしまい。ご視聴ありがとうございました。